大将戦を戦う選手と使用キャラクターの申告をお願いいたします。まさに行くのは俺ということで、孫ルークで行きます。まあなんか同キャラ自称最強らしいんで来んのかなと思ってましたけど、ね、自称最強なんですね。負け越してる、ね、負け越してる人はいないらしいんで、味わいたいなと思ってます。これ伝えてもらわないといけないやつだ。スポーツポイント出て、おわ、しい、おいしい、これ倒しきれます？いや、たまる、あ、止まってか、ちょっと伸ばした。でも、いが、あいうちももう許されない。そしてケズリが、あ、おらいきた、おらいきた、おっしゃい、チームにも20ポイント。そして、延長戦突入。いや、どっちがいいんやろ。ボンは今の感じだと、どう？いや、生きて感ちょっとあるな。ボンちゃんルークでお願いします。チームメイトが送り出してくれたんで、20点持って帰れなかったら本当申し訳ないですけど、5点持ち帰りたいと思います。俺行っとくか。じゃあシャッス、孫さん行きます？シャッス、俺行っとくか。行きましょう。孫選手にも一言伺いたいと思います。もう一度やりたいってことなんでしょうね。まあ俺が出てくるの分かってるんで、はい、もう一度あげましょう敗北を。またもや画面端下に足元がお留守。ライジアッパ、ライジアッパ、いいぞ。粘れるか。孫はもうアドバンタッチに行く。おぉ、ダイヤシー、ダイヤシー、硬いぞ。あまりに苦しい。いや、中継、いや、セコムでいいっす、セコムでいいっす。なんで、あやはり同キャラ最強伝説は健在。ありがとうございます。本当に相手の方は本当に強くて、はい、日々の練習の成果だなっていうふうに思ってるんですけど、ただ一言だけ言わせてください、はい、決まっちゃー。